どうもジュガルです。ダークソウル2前回の続きからやっていきたいと思います。ではちょっとここを探索してみます。敵おった、いや、あ、使う？ん？お、使える、なんか、え、なにこれ、え、なにこれ、お、すげえすげえすげえ、なにこれ、バリスタ的な、おお、すげえな、これ。これ敵倒すってことかな、もしかして。ぽいな。まあ、後で行ってみようかな。とりあえず降りよう。やばそうやけど、なんか。降りてと。ん？お、宝箱。ゲットー！よっしゃ！お、なになに？お、ぶんね、ぶんね、ぶんね！危ねえ、危ねえ、かけら、お、なんかある、なにこれ、ムンクの叫び、ファラスの人使いますか、いや、そりゃ使うでしょ、なんとかなく、ん、ん、ん、お、なんか光っとる、え、あ、なんかある、おお、すげえ、おー、すげえ、発見！よっしゃー。ふい。お！指輪ゲットした！緑花の指輪、緑花の指輪？よし、指輪4つ目。熱い！なにこれ、なにこれ。お、スタミナの回復速度上がる！めっちゃいいやん、これ！めっちゃいいやん、これ。あ、これでかいわ。うおー。どれが変わったんやろ。お、めっちゃ速い！ほんま違う。お、これいいね。よいしょー。ん？何ゲットした？前は。テクテクテク。メッセージ読む。宝万歳！万歳！敵の予感。あ、さっきの罠のことね。敵の予感ってことは。お、なんかあるぞ。メッセージ。攻撃阻止誘い出し？あかん、あかん、あかん。あかん。とりあえず上か。あれ？オッケー、ゴー！レッツゴー！こっちのじゃあでかいやつをこの弓矢で倒すんかな、もしかしたら。なんかでかいやつおったもんな。え、なになに？なんか来た？おらんな。オッケー、行こうか。行くか。多分この弓矢使って、どっか倒すやつおれんな。お。お、なんかあるぞ。ん？なんかこいつ。ハローガイ。いや、こんにちは。もしかしたらお一人で食べよう。このご時世に一人旅では何か訳ありなのでしょうね。まあ私も他人のことを言えた立場ではフフフ。ペイト。おお、なるほど。ほいほいほい。そう、そこの子に来たら気をつけた方がいいですよ。何やら宝があると聞いてきたんですが、中に入ると入り口が閉まる仕組みになってます。え？きつ。その時も先週のことで言わせたのですが、私の推しの子に入っていかれて、宝はやらんとかなんとか言いながら乱暴なすでしょう。結果助かりました。お、指輪？え？うわ、行くのにちょっと危なそうやな、あっちは。まあ、とりあえずこっち、なんかあそこおるもんな。あれ、敵やろ、絶対。え、違う？え？あ、敵やん、これ。お、ぶね！え？敵おる。あれ、とりあえずちょっと危ねえな。とりあえず一旦、この先3人組注意しろ。だからこの先、迂回路が有効だ。これちょっとやばそうやな。いかんと、あ、あ、扉が閉まるんか、こういったら。あ、この扉が。なるほど。これ絶対危ないわ。やめとこう。とりあえず1800ソウルあるから、あいつなんとか倒したいけどな。ちょっと強そうやな、やつは。
ある人物に持っていくと、てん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 。ちょっとこれ使ってみるか、一回。お、400。いいね。じゃあ、これで多分レベル上げできるから。一旦レベル上げてから、レベルが、あとちょっとで上げれるな。まあ、いけるか。よし、行こう。戻ろう。一旦ちょっと帰還します。で、レベルを上げて、ソウル、全部なくしてから、行きたいと思います。よーし。でも指輪ゲットしたんでかいな。非常にでかいわ、指輪でゲットしたのは。あぶねえ、あぶねえ。行こう行こう。逃げよう。テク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 。よし、大体マップは把握したかな。よし、戻るべ。しゅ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 。オッケー。で、エストビン一応回復しよっか。で、ちょっとレベルを上げたいんで、ちょっと経験値稼ぎってきます。まあ、軽く敵倒せば多分ソウルもらえるんで、序盤の敵多分残してたと思うんで、倒して、ちょっとレベル上げます。で、レベル上げてから、多分人間に戻って、あそこちょっと一緒に協力プレイで行ってもらおうと思います。なんか挨拶の仕方もあるみたいなんで、まあきっちり挨拶して、セレクトボタン。あれ？あ、おいけるいける。おいで。一礼。あ、できるできるできる。確かに一礼できる。よし、これで一礼しとこう。次。他何かあったっけ？手を振る。よし、やった。おたけび。了解。否定。あ、なるほどね。よし、やった。いいね、いいね、いいね。ほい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 。オッケーオッケー。まあ、とりあえず行こう。だから序盤の敵倒してなかった気するんやな。ここ行ってないと思うよな、多分まだ。お、おられる。お、30くれる。いいね。それだけじゃあもらおう。よし、この方からもらっていこう。いや、めっちゃ弱いな、こいつらやっぱ。序盤やからめっちゃ弱いな。ほい、ほい。ぜい。かっけえ。で、だってこっちもなんかいけるとこあったから。あったあった。ここ二人いるんですよね、確か。ほい、ほい。あ、序盤の奴らは武器持ってないから弱いんやな。うん。今言ってるとこね、武器持ってますからね、でかい。だから強いんですよね。よし。行こう。で、ここ行って、レベル多分上がるからもう。よーし、レベル上げよう。よし。オッケー。では、マデューラ、帰還しよう。帰還！1レベルでもやっぱレベル上げとくの違うと思うんでね、やっぱね。それ、なくなるの困るんで、しかもソウルが。ちょ、今からでかいやつ倒していこうと思うんで。まあ、協力プレイで、多分、まあ、強い人が来てくれるんで、多分僕はまあ、見てるだけでも、ある程度いけると思うんですけど、まあ、なんとかね、役に立てるようにしたいと思います。よし。ちょっと前みたいにちょっと落ちて死ぬところのエリアで使ったらもったいないんで、もう落ちる要素がないところで協力プレイした方が絶対いいと思うんで。で、お、座ってらっしゃる。おー、起き上がって。ブラルハルドバスケース。レベルアップやった。祈る。この瞬間が一番なんか嬉しいな。おお、まだまだ上がる体力。あ、やっぱ体力上げとくべきやな、これは。やっぱ無難に。うん、体力だね、やっぱりね。全然ちゃうもんな、体力だけ30上がるもんな。これでかいと思うよね、やっぱ俺は。上げとこう。体力があれば落下しても死なへんと思うから、ちょっとでも多く上げとくべきやな。よし。お、結構増えてきた気がする、体力。で、火で、ちょっと人の像が、
持っとったかな俺自分で。持っとったと思うから、人の使おう。お、あるわあるわ。まあこれちょっと使います。シュウィーン。ぐわー、戻った。あ、お帰り。人の姿よ。お、めっちゃ体力あるやん。おーおー、全然ちゃう。お、体力めっちゃ増えた。これいけるわ。よし。ちょっと軽くハルバードで、あの豚買っていこう。よし。あの豚買ってちょっと軽くウォーミングアップしてからいこうかな。まあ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 、なぎ倒すか。ザシュザシュザシュ、強え。もう強え強え強え。両手持ち。ザシュザシュザシュ。スイッ、あ、見た。あいつ、絶対、絶対。片手の方がいいな、これ、ちょっと。ほいほい。やっぱ、ハルバード使うの難しいですけど。うん、かっこいいですね。うん。使ってて楽しい。ほい。オッケー。やっぱ使っとて楽しいな、ハルバードは。よし。これで召喚スペルが見えるようになるはずやから。助けてもらえるはずや、多分、これで。え、これ登れる？あ、登れた。登れる？え？え、じゃあ、ここは？ここなんか登れそうやな。あ、さすが登れんか、これは。でもなんか、あるぞ、多分なんか。ありそうな気がするな。なんか。え、なんか登れた、ここ。ちょっと行ってみようかな。え？あれ、登れへん。これジャンプしたらいける感じ？もしかして。あ、いけるっぽい、ここなんか。いけるっぽいぞ。お、いけるいける、絶対いける、これ。ちょっと危ないな。ちょっと怖いな、これ。ちょっと今死んだら困るもんな。でも行きたいな。あべ、あ、無理。絶対いけへんわ。やめとこう。いけるっぽい、いけんっぽい。でもなんか道あるっぽかったけど、まあまあ、まだ後で行こう。とりあえず今は、あのでかいやつを倒したいんで、転送で。まあ、ここは協力プレイ。2回目の協力プレイ。今回はちょっとね、死なないようにできる限り。ちょっとまあまあまあ、きっちりね、落ちないようにしたいと思います。まあ多分攻撃でやられるってことはあんまないと思うんで、きっちりガードしておけば攻撃でやられないっぽいんで、そこをちゃんとやっていこうかなと思います。もう盾しながら攻撃しとこう。それが一番ええわ。うん。逆にも攻撃参加せんでもええぐらいなの。うん。ちょちょちょっと参加しよう。邪魔になったら終わりやからな。うん。よーし。お、見える！アースペル見える、最高。ありがとう。よし、じゃあ。サインに触れてと。召喚します！お願いします！来たー！いやー、楽しいな、召喚。心強すぎるな。マジで、ちょっと全然ちゃうもんな。あれ？来ないぞ。あ、時間かかるんかな、ちょっとだけ。来てくれるはず。お願いします。あれ、来おへんな。あれか。ちょっと無理っぽかった。じゃあ、こっち行ってみるか。まあ、とりあえず誰か、取ったらいけるやろ、多分。まあ、多分誰が来てもどうせ強いから。穴。あ、来おへん。ちょっと来ないですね、召喚が。2時間。おー、来た！来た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 ！あーだす。ちょっと、お礼しとこう。もう来てくれたことに対してのお礼や。お願いします。あ、嬉しい。あ、してくれた。やばい、やばい、やばい。ちょっと行ってもらおう、一緒に。いやー、頼もしい。頼もしい味方が入ったぞ。あ、来てくれる、来てくれる。多分これはこっちの世界に来てくれとってことやから、こっちが、基本的にどこ行くかを、え？二人召喚した？え？え？え？二人も召喚してもだ。あ、帰ってもだ。あ、おるまだ。え？
まあいいか、とりあえずよくわからんけど召喚しとこう。ただ来てくれるやろ多分これ。あれ、あ、来てくれた来てくれた来てくれた、あ、来てくれた来てくれた、おお、来た来た来た、あーすいません、ちょっと一礼しとこう。あ、たたたたた、あかん、やるしかない、どこるんや。あ、熱い熱い熱い、オッケー。おお、めっちゃ頼もしい。え、これちょっと上から倒されへんのか。あ、行ってくれ行ってくれ、あ、なるほど、もう分担作業なわけやなこれは。もうなるほど、あ、強いって絶対この人強いわ。かかる、あー強い、あ、やばいやばいやばい、なんて心強さ。は、お、なんかこんなとこあったんや。なんかもう一気になんか強くなった気がするぞ心が。この、え、死んでもだ、え、お、いけるねいけるね、危ない危ない、よしよし、絶対死ないようにいかなあかん、落ち着こう、よし、二人召喚できるとはまさかの、やばいやばい、二人、ん、あぶ、なんか、お、危ない危ない、あー危ねえ、この人分かっとるから。どうしてん俺、あ、来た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 よ来た、おっおっ、お、大丈夫、味方同士で攻撃しても大丈夫か、いけるね、じゃあ行こう。あれ敵おらへん、発見、行く、ザシュ、あー強え、心強いっす、助かります。あ、どこ行っとる、どこ行っとる、アイテム拾う、ついていこう、もう俺はゆっくりついていくだけでいい。ん、お、なんかしょる、なんかしょる、あ、敵おる、スイート、逃げよう逃げよう逃げよう、危ない、あか、え、あか、行こう助けに行こう、危ねえ。お、なんかアイテム、お、ハルバード、まあ俺ここ行ったから、え、なんかおるんか、おるおるおる、そこ行く、よし、いやー、お、ハルバードめっちゃ落とすやん。あー、もう縦攻撃やな、縦装備しながら行くと。お、宝箱ありました、ありがとうございます。よいしょっと、協力プレイめっちゃ楽しいなこれ。ちょっともうちょっと俺が理解したらもっと楽しくなると思うんやけどな、今初心者すぎるから。え、こっちやろですよね、よし大丈夫です、行きましょう。よーし、あー、すげえなこれ、三人、こう二人召喚できたんや。知らんかった。うわ、やってみるもんやな。よし、これであの、大きいやつ倒せるやろ。さすがに三人。しかも、俺より確実に上手い人らが二人おるわけやから。絶対いける。あ、無理。あ、ミスった。ここ。あー、もう切る。切る。おぉ、強え、余裕で倒してもだ、なんか上から投げてきよったやつおったな。あ、追いつく追いつく、これちょっと無理か無理か、無視か無視か、無視します。え、お、めっちゃおるやん。おーし、だいたいロックオンした、ロックオンした方がいいなこれ。この人みんなロックオンしながらやっとるから、ロックオンを覚える、俺は、まず。きっちりロックオンして、で、縦で動きながら行くと。ん？もうわからんが、とりあえず行ってもらうしかない、これ。おお、敵おった。え？あ、違うか、違うか。おお、あった！あ、ちょっとアイテム拾っとこう、今のうちに。もうここ二度と来たくないとこやから。ん？おお、20秒来たもんだ！ちょっとじゃあ、
危ない、逃げよう逃げよう、落ちた負けや俺。あぶね。じゃあ一旦とりあえずここで切ってすぐこの続きやりたいと思います。というわけで、また続き見てください。ありがとうございました。